ご視聴ありがとうございます。解説担当のずんだもんなのだ。四国メタンよ。今回はゲームプレイの快適さや利便性、使いやすさを向上させる、いわゆるクオリティオブライフ系のモッド特集なのだ。例えば今までに手かかっていた操作が一手でできるようになる、作業の簡略化、ファストトラベルや一括破壊みたいな作業の時短、 UI や UX の改善で情報表示が見やすくなったり、ヒントが表示されるようになったり、 HP バーやステータス、各種情報の可視化もその一つね。そうした機能が追加・改善されることでゲームの快適さがぐんと上がって、イライラも減ってプレイ時間がもっと楽しい体験になるのだ。今回はそういったクオリティオブライフ系モッドをいくつかピックアップして紹介していくわ。それでは早速始めるのだ。Death Sorter。 死亡後のアイテム回収を元のインベントリ配置でしてくれるモッドよ。モッドローダーはファブリック、フォージ、ネオフォージに対応。前提モッドはアーキテクチュアリー API、ファブリックにはファブリック API が必要よ。主な機能や特徴。プレイヤーが死亡後にアイテムを回収した際、元のインベントリ配置に自動で戻す。ただそれだけなのだ。もちろん装備状態やオフハンドスロットも自動配置してくれるわ。ただしすでにそのスロットに別のものが埋まっている場合はダメなのだ。このモッドを使用しても死亡時に通常通りアイテムがドロップし、破壊されたりでスポーンしたりするリスクがあるのは変わらないけど、アイテム回収後即状況を立て直すことができるのはものすごく便利ね。そうなのだ。特に装備を整え直すのって結構な手間なのだ。うっかり屋さんはその場で焦って装備を整え直してモブに囲まれてまたやられたりね。状況を立て直すのに一度退避する手間がなくなるのは大きいのだ。Inventory Tabs。 タブを介して周囲のチェストなどにアクセスできるクライアントサイドモッドよ。モッドローダーはファブリック、フォージ、ネオフォージに対応。前提モッドはファブリックにはファブリック API が必要よ。主な機能や特徴。周囲のブロックエンティティに一括アクセス。インベントリを開いた際、周囲のインベントリにアクセスできるタブが追加されるわ。スムーズな切り替え。タブキーで次のブロックエンティティに移動、シフトプラスタブで前に戻ることができるわ。モッド対多くのモッドにも標準で対応しているけど、問題がある場合は設定で調整可能よ。応。適当に入れたモッドで試してみたのだ。 Refined Storage。 Productive Bees。 Traveler's Backpack。 Mechanism。 Uncraft Everything。 とまあこんな感じにタブキーで楽々切り替えられたのだ。タブの名称変更。ストレージのタブは看板や額縁、あるいは金床による名前変更で分類が可能ね。看板に書いた文字はタブの部分だけ変わって常に表示されているところは変わらなかったのだ。額縁をつけた場合はタブのアイコンが変わったわね。金床で名前を変えたシルカーボックスは表示もしっかり変わったのだ。注意点。マルチプレイでの不正使用とみなされる可能性があるわ。馬やチェスト付きボートに乗ったままでも全てのインベントリにアクセス可能なのだ。スニーク操作でしか開けないインベントリも乗り物から降りずに開けることが可能よ。マルチでの使用は管理者にちゃんと確認を取ってから使用するのだ。Hotbar Swapper。 インベントリとホットバーの内容を即座に入れ替えるクライアントサイドモッドよ。モッドローダーはファブリック、フォージ、ネオフォージに対応。前提モッドは iTune ユーティル、ファブリックにはファブリック API が必要よ。主な機能や特徴。入れ替え機能。ボタンを押しながらスクロールするだけでホットバーを他の行列と入れ替えることができるわ。デフォルトだとコントロールに設定されているダッシュキーを押しながらスクロールすることでホットバーとインベントリの行を丸々入れ替えることができるのだ。スニークキー、デフォルトだとシフトキーとダッシュキーを押しながらスクロールでホットバーとインベントリの列のみを入れ替えることができるわ。特定スロットのロック。お気に入りのツールなどを同じ位置に保ちたい場合、スロットを無視する設定が可能よ。デフォルトではスニークプラスダッシュキーの略順でスロットロックの切り替えができるのだ。キーバインド設定。デフォルトでは全て未設定になっているから各自で使いやすいように設定するといいわ。ちなみにダッシュキーとマウスホイールを使用した切り替えを無効にしたい場合はモッド設定画面から変更するのだ。
一番上のホットバー交換キー監視という部分ね。これを無効な文字列にしておけばいいのだ。後で戻しやすいように1文字足しておくくらいにしておくといいわね。モッド設定では他にも設定可能な項目があるから、使いやすいように各自で設定するといいのだ。もちろん見てわかる通り日本語化しているから安心よ。Advancement Info Reloaded. バニラのつつましやかな進捗 UI を大きく広げるクライアントサイドモッドよ。モッドローダーはファブリック、フォージ、ネオフォージに対応。前提モッドはクロスコンフィグ API が必要よ。主な機能や特徴。進捗画面を改善。バニラの雰囲気を保ったデザインに変更可能。通常の進捗壁紙から透過、黒背景の3種類から選べるのだ。ちなみに透過はブラウプラスの影響を受け、それに準じた状態にもなるわ。機能の追加。各進捗をクリックすることでタイトル、説明、条件などを表示してくれるわ。スクロール操作の改善。進捗が画面に入りきらない場合、ホイールスクロールで上下、ホイールを左右に倒して進捗が左右に動くわ。当たり前だけどドラッグで動かすことも可能なのだ。検索エンジン機能も実装されているけど V0.9.0 での実装だから現時点では 1.21.5 のみの機能ね。Accessible Step. 1ブロック分の高さをそのまま歩けるクライアントサイドモッドよ。モッドローダーはファブリック、フォージ、ネオフォージに対応。前提モッドはファブリックにはファブリック API が必要よ。主な機能や特徴。ジャンプボタンを押さないでも1ブロックの段差をスムーズに上がれることができるようになるのだ。これは設定からオフ、ステップ、ジャンプと切り替えが可能で、バニラ同様のジャンプボタンでジャンプして登るか、自動で馬のように登るか、オートジャンプするかを切り替えられるわ。デフォルトではステップ機能は無効になっているので、操作設定からステップを有効にする必要があるのだ。もともとオートジャンプ設定だったところが置き換わったわ。これで楽々一段の段差を平地同様に歩けるのだ。残念ながらフェンスには登れないので、そこは設定から高さ変更可能なのだ。通常走行時、スニーク時、ダッシュ時の3パターンのステップアップ高さをスライドバーで調整できるのだ。最大10ブロックまでいけるなんてちょっとやりすぎね。家畜の世話でフェンスを使用していたりする場合、高さ 1.5 に設定しておくとフェンスを乗り越えることができるので便利なのだ。ちなみに10ブロック上がれるとこんな感じになるのだ。この機能もチートとみなされることがありそうだから、使用前に必ず管理者に確認しなさい。Mouse Pets. カーソルに追従するペットを追加し、心のクオリティオブライフを上げるクライアントとサーバー両方に必要なモッドよ。モッドローダーはフォージ、ネオフォージに対応。前提モッドは不要よ。主な機能や特徴。マウスカーソルペット。ホットバー横に鎮座するペットとマウスカーソルに追従するペットを表示するわ。豊富な種類。デフォルトのキツネ以外に猫やニワトリ、TNT など10種類ほど選択可能よ。カスタムペットの追加。リソースパック内の所定のフォルダに画像を置くことで自分好みのペットを追加できるわ。試しに僕を追加してみるのだ。リソースパック内のアセット、マウスペット、テクスチャ、ペットに左右の画像、ずんだ PNG とずんだフリップ PNG を用意してゲーム内でコマンド、マウスペットロードずんだを入力するのだ。ずんだは画像ファイルの名前を指定したってことね。これで僕がマイクラの世界に。でかくて鬱陶しいわね。ツールチップとか読むとき邪魔なのだ。とっても癒されるけど、どうしても視認性低下するからクオリティオブライフ下がるわね。追従する位置をどうにかできるようになると嬉しいのだ。それでは締めなのだ。この動画が良かった、今後も続きが見たいと思ってくれたそこの素敵なあなた、チャンネル登録と高評価してくれると今後の動画作成の励みになるので嬉しいのだ。それからこの動画で紹介したモッドについてブログ内の記事で日本語化リソースパックの配布を行っているので、概要欄のリンクからダウンロードしに来なさい。最後までご視聴いただき誠にありがとうございました。なのだ。それでは、よきモッド。